はい、皆さんこんにちは。グローカルの松田です。ここグローカルチャンネルでは国際協力で活躍されている方、もしくは活躍してこられた方の生の声を発信していくようなチャンネルになっております。ですのでこの動画が面白いなと思ったらぜひグッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。はい、じゃあ早速始めさせていただきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、今日はですね、国際協力の中でも留学生に対する就職支援をされていらっしゃる中村さんにお越しいただきました。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。はい、早速なんですけれども自己紹介いただいてもよろしいですか。はい、はい、今ご紹介預かりました中村匠海と申します。株式会社ソーシャライズの代表を務めておりまして、主に外国人留学生の就職支援、それから外国人雇用のコンサルティングを営んでおります。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。早速なんですけど、はい、中村さんがそもそも海外とか国際協力とかそういうところに興味を持ったきっかけって何かあったんですか。高校2年生の時になりますね、はい、ポーランドから来た留学生とシンガポールから来た留学生が授業をやってくれるという機会がありまして、はい、そんなケースがあるんですか。自分たちの国のこと、文化のことを日本語で説明してくれるんですけれども。日本語喋れる方だったんですか。そうです、日本語ペラペラでしたよ。具体的にどんなお話だったんですか。ポーランドの時は食事の話がなんだか美味しそうだなと思ったとこから踊りがあったんですよ。ポーランド誰か一緒に踊りましょうみたいな感じ言ってくれたんで、はいはい、中村さんが手を挙げたんです。こういうの絶対もう乗るんですよ。踊ってもらったんですよね、はい、これがポーランド側の面白いやつ、うん、でシンガポールの人はもうお笑い芸人かって思うぐらい喋りが上手くてですね、シンガポールの成り立ちとかを紙芝居形式ですごいテンポよくお話しされていて、普段の世界史の授業も面白いんですけど、それと匹敵するかそれ以上すごくこう上手に話をされている世界史超えましたね。超えました超えました。うちの学校の世界史の先生が演劇部の顧問だったんで、演劇場でやってくれるんですよ。これと匹敵するかちょっと超えるかぐらいなんで、めちゃくちゃいい授業だったんです。世界に対して目が向いたのはあれがきっかけですね。高2でそれで世界に対する興味関心のアンテナが立った後、高校3年生で日本の受験のシステムに納得がいかなくて、そうなんですね。部活引退してからバイト始めて海外の大学に行こうっていう。ああ、なるほど。もう日本は嫌だと。ただ親と喧嘩になりまして、はい、そんな英語も喋れないのにいきなり海外で通用するわけないじゃないって、すごい至極真っ当な意見をもらったんですけど、はい、高校3年生ぐらいって自分に変な自信持ってるので、はい、まあいきゃなんとかなんだろうみたいな感じで向こうの大学を選定し、はい、カナダのバンクーバーに行きまして、はい、そしたらもう3週間ぐらいでお金なくなっちゃって、はい、現実を知ってしまい、そこからもう国内の海外に強い大学を目指して、そこからもう世界に対する興味関心は高まったままです、はい、それで日本の大学行くことなんですね。そうです。日本の大学で英語を学べるところに行ったんですか。英語というより留学に強い大学という軸で調べまして、はい、当時はベトナムの歴史に興味を持ってまして、なんでどうなったんですか、はい、世界史の先生が演劇調で授業やってくれるんですよ、はい、ベトナム戦争の時の授業をベトナムの兵士の役でその先生が教えてくれるんですね。アメリカが最新の兵器とかを投入する中、ゲリラ戦で落とし穴で国を守ったみたいな話をされた時に、はい、すげえ感動して、そのメンタリティを僕は学びたいと思い、ベトナム語を言ったんですよ。え、実際どうだったんですか。落ちました、はい、受験のシステムに納得がいってないので、はい、僕国立単眼ベトナム語のみって言ったんですよね。まだこれも変な意地で、予備校とか赤本使うのずるいっていう謎の思想を持ってまして、はい、それで突っ込んでったら落ちてしまったというね。すごい、はい、あの赤本はあくまでも参考にしろという考えなのに、はい、それはずるいから使わないよ、はい、そうですそうです。自力で勝負しないとダメだろうと、赤本でこれが毎年この大学出てるからこれ対策したら高得点取れるって、それはちょっとずるいでしょと。テストっていう観点で言ったら、はい、そうですよね。そうなんです。公平性はなくなっちゃうと。そうなんです。それで1年もう浪人が決まりまして、はいはい、がっかり落ち込んでもう勉強をやめて電車で日本一周の旅に、はい、自転車の旅をしてる時にアフガン難民のドキュメンタリー見まして、はいはい、アフガニスタンから17歳の女性が3歳の弟と一緒にカイバル峠を越えてパキスタンに逃げてくるっていうのを追っかけたドキュメンタリーなんですけど、僕受験失敗して日本の山越えてるじゃないですか、ママチャリで、はいはいはい、一方でほぼ同時期にほぼ同世代18歳17歳の女性じゃないですか、はい、命からがら山越えるじゃないですか、はい、越える理由に差がありすぎるなっていう衝撃を受け、ベトナム語からウルドゥー語っていうパキスタンの、はい、マイナーからさらにマイナーになりましたね。そうです。実際それはどうだったの。受かりました。え、ちょっと待ってください、はい、でも、うん、1年浪人した時って自転車回ってるだけでしたよね、はい、でもこれドキュメンタリー見た時に、はい、1回受験失敗しただけでふてくされて山越えてるの本当ダサいなってなって、あ、やばいやばい1周するどころか新潟ぐらいでやめてもう戻ってきて勉強しました。そういうことだったんですね。そうです。まあ、比較対象がもうすごいですけどね、はいもうゴールデンウィーク明けぐらいには帰ってきましたよ。早かったですね。早いです。1ヶ月ちょっとで帰ってきました。じゃあもうそこの割
割切りはきっぱりやめろ、そんなやってらんないと、勉強できる環境にいるんだから全力注がなきゃダメでしょと、このエリアに対して何かをすべきだという赤本は使いましたか？使わなかったですいや、はい、そこは堅くなかったんですね、堅くなかったです。予備校も行かないし赤本も使わない、もうとにかく自宅浪人でめちゃめちゃ勉強量だけ押し切るみたいな。なるほど、はい、でもそれやれば受かるんですね。受かりました。じゃあウルドゥー語を学びに大学にそこから行くんですよね、はい、そうです。ウルドゥー語を学ぶじゃないですか、はい、実際使う機会はありました？大学生の、まあ、僕はパキスタン行ったので。あ、行ったんですね。行きました。どれぐらい行かれたんですか？トータルだと11ヶ月とかじゃないですか1年弱実際パキスタン行ってウルドゥー語を喋るわけじゃないですか。喋れました？全然喋れないですし、習ったウルドゥー語と実際のウルドゥー語だいぶ違ったんで、ウルドゥー語って古い言葉みたいな印象があるんで、英語の単語を混ぜた方が今の若者が喋る言葉に近い。でもっと言うと英語喋った方が高い教育を受けてるみたいな感覚を持つので、大学生とかと喋る時には英語になってました、はい、ちょっとびっくりした事例があって、はいはい、僕が通ってた大学ではナイフのことをチャークーってなるんですよ。それウルドゥー語です。ウルドゥー語です。向こうの人にチャークー貸してって言ったら、まあ、なんてこと言うんだと。チャークーは人殺すナイフだ料理用のナイフ、チューリーっていうの。ニュアンスが全然違った。教室で習うことと現実で認識する事象というのは違うんだなっていうのをパキスタンに行った時すごく感じましたね。そうなんですね。実際って一番衝撃的だったことあります？乗ったタクシーにブレーキパッドなかったってやつかね。え、ちょっと待って、はい、事故るじゃないですか。あ、事故ります、事故ります。ブレーキフットの部分のここの面積広い部分が取れちゃってて棒がこうあるのでこれを踏むんですよ。まあ最初はやっぱ交通のことが一番びっくりしましたかね。実際パキスタン行った1年弱ぐらいで、はい、危ないことはなかったですか？交通事故はバンバカあります。どれぐらいの事故レベルですか？正面衝突みたいな感じだ。正面衝突は1回しかないです。大体走っててお互いが譲らないんで横からバーンみたいな、はい、そうなんですね、うん、なるほど、ありがとうございます。実際大学4年生まで他に行かれました？パキスタン以外は。あとインド、台湾、ミャンマー、カナダ、アメリカ、フランス、ベトナムも行ってますね、はい、ベトナム どうでした？もともとはベトナム語で行こうと思ってたわけじゃないですか、はい、どっかしらでその文化を知りたいっていうのもあって多分行かれたんですよね、はい、実際その文化を知れたんですか？結構観光地化してるとこしか僕は行ってないのでウルドゥー語とかだと言語ができるのでディープなところまで入り込めますけど、ベトナム語があまりできないんで英語が通じる観光地化されたところのみですよね。それをもって文化に触れたと言っていいのであれば触れてますけど、はい、ちょっと自分的には満足してないです。そういうことですね、はい、もっとディープなところの現地の人たちと話できるっていうところが元々の理想でしょうね、うん、そうです、そうです、はい、あ、そうか、なるほど、ありがとうございます、うん、この動画では中村さんが国際協力と海外に興味を持ったきっかけっていうところから大学生活どうだったかっていうところをお聞きしたんですけど、はい、まあ、次の動画からは、はい、まあ、大学卒業してからどういう選択を歩んでいったのかみたいなところをお伺いしたいなと思っております。わかりました。はい、じゃあ本日はありがとうございました。ありがとうございます。